谷川の72分の1スケール P51D マスタングの仮組みを行うのだ。長谷川の P51 ですね。確かいくつか世代の違うキットがありましたよね。そうなのだ。大きく分けると1974年発売の旧キットと1994年発売の現行定番品となっている AP 体、この2系統に分かれるのだ。今回はどちらを扱うんですか？今回は1974年に発売された旧キットの方なのだ。旧キットと現行定番品の一番の違いは何でしょう？一番分かりやすい違いはモールドなのだ。旧キットは凸モールド、一方 AP 体以降のキットはオーモールドとなっているのだ。なるほどですね。よく調べてみるとこの旧キットは凸モールドながらプロポーションが良く評判も高いキットと言われているのだ。それが気になって今回取り上げてみたというわけなのだ。旧キットは1974年発売とのことですが、いつ頃まで販売されていたんでしょうか？何度か箱絵やパッケージを変えて再販されていて、今回の黒箱デザインで1994年頃に再販されたものが最後という見方が一般的みたいなのだ。1994年というとちょうど AP 体が出始めた時期ですね。そうなのだ。 AP 体の登場で対戦機キットは一気に刷新されたけど、同時に価格も大きく上がったのだ。確か AP 体の対戦機は定価1200円だったと思うのだ。ということは黒箱の旧キットはかなり安かったんですね。そうそう、旧キットは一時期定番から外れていたこともあって、初期は200円から250円程度で売られていた時代もあったのだ。黒箱として復活した際には400円に価格が上がっていたけど、それでも AP 体と比べればかなり手頃だったのだ。 AP 体登場後の価格高騰に対するいわば救済措置みたいな立ち位置だったのかもしれませんね。そう考えるとしっくりくるのだ。当時の A 体 B 体の対戦機も500円から700円くらいが相場だったと思うので、 AP 体は割高に感じた人も多かったはずなのだ。 AP 体の P51 って D 型以外も出ていましたよね。そうなのだ。 AP 体では P51BC 型が先に発売されていて、 D 型は少し遅れて登場した形なのだ。さらにほぼ同時期に P51K も発売されているのだ。それとは別に長谷川の高級ブランドガルテックスからも P51A も出ていましたね。そうなのだ。ガルテックス版はアリソンエンジン搭載型でレジンパーツを多用した高級キットだったのだ。投稿者も最近入手したけど、レジン特有の歪みや収縮があって胴体の合いは少し癖がありそうなのだ。それで今回の旧キット P51D ですが、凸モールドなのに評価が高いという話でしたね。そこが面白いところなのだ。実機の P51D は主翼のパネルラインがパテで埋められていたため、実際には継ぎ目があまり目立たなかったと言われているのだ。なるほど。オーモールドで墨入れをすると逆にパネルラインが強調されすぎてしまうということですね。そういう意見があるみたいなのだ。長谷川旧キットの繊細な凸モールドが実機の雰囲気を表現するのにちょうどいいという評価につながっているようなのだ。でも模型的には墨入れした方が見栄えはしますよね。そこはもう作り手の好みなのだ。オーモールドでメリハリを出すのも正解だし、凸モールドを生かして実機っぽさを狙うのも正解なのだ。模型の解釈って本当に奥が深いですね。まさにそこがプラモデルの面白いところなのだ。まずはパッケージ内容を確認するのだ。お願いします。パッケージイラストは高高度飛行中の P51D なのだ。ちょうど造装を捨てたところね。空戦開始直前って感じかしら。では中身を開けていくのだ。グレーのランナーが2枚、透明パーツが1枚、デカールが2枚。組み立て説明書なのだ。塗装図、マーキングは2種類。第352戦闘大隊、第487戦闘中隊でジョン・シー・メイヤー中佐の蒸気、第339戦闘大隊ウィリアム・シー・クラーク大佐の蒸気となる。なるほど。部品点数は29点。部品点数も少なめですね。簡単に形になりそうですね。では長谷川72分の1スケール P51D マスタングの仮組みを始めるのだ。最初に操縦席なのだ。ふむふむ。操縦席は全部で4パーツ。操縦席床とケーキパネル、操縦桿、座席となるのだ。ケーキパネルはデカール表現ですね。台紙ごと貼り付ける指示なのだ。パイロットもついていますね。ついています。操縦席はある程度のディテールがあるけどね。
次はエンジンですね。液冷エンジンとなるので見える部分の部品はないのだ。機種先端は別パーツになっていて、プロペラ軸を取り付ける感じになっているわけね。そうなのだ。次はプロペラですかね。プロペラは4パーツ構成となる。プロペラが一体成形となり、スピナーで挟み込む構造。出来上がりはこんな感じですね。次は主翼、水平尾翼、胴体なのだ。いわゆるしの字ですね。最初に胴体の組み立てとなる。ふむふむ。胴体は左右分割で2パーツ構成。操縦席を挟み込んで接着するのだ。先ほどの機種先端とプロペラ軸もここで接着ね。そうなのだ。胴体のモールドはどうでしょうか。戦術通り凸モールドとなるのだ。繊細なモールドとなっているのだ。主翼はどうでしょうか。主翼は3パーツ構成。主翼下パーツに左右主翼上パーツを貼り合わせる。主翼のモールドはどうでしょうか。こちらも凸モールドとなる。やはりシャープなモールドです。次は水平尾翼ですね。水平尾翼は左右それぞれ1パーツずつ胴体に差し込む構造。ここはいつもと一緒ですね。次はクリアパーツや足回りなのだ。ふむふむ。キャノピーは分割となるので操縦席の開閉選択ができるかも。後部がマーキング違いで2種類ありますね。そのための分割ってことですね。そうなのだ。透明度はどうでしょうか。問題なしなのだ。次は足回りですね。まずは主脚。主脚は左右それぞれで3パーツ構成。タイヤと試着、カバーの構成ね。その他にも胴体に接着するカバーもあるのだ。カバーはナイフで分割する必要があるわけね。そうなのだ。次は尾輪ね。尾輪は1パーツ構成となる。こちらも胴体に接着するカバーがありますね。お好きなタイミングで取り付けられる。次は吊るし物ね。吊るし物は左右主翼下に増装が取り付けられる。左右一つずつ吊るせるわけね。増装は上下2パーツ構成となるのだ。こんな感じですね。最後に総評なのだ。今回は長谷川の72分の1スケール T51D マスタングの仮組みレビューをお届けしたのだ。実際に仮組みしてみて全体的な感想はどうでしたか。長谷川の初期対戦機キットということでパーツ数は控えめ、組み立て工程もシンプルで短時間で形になるキットだと感じたのだ。凸モールドながらパーツの合いは良好でしたね。そうなのだ。今回は無理に大モールド化せず凸モールドを生かした仕上げでも良いかなと感じたのだ。ウェブ上での先人たちの評価はどうでしょう。スタイルが良いとかキャノピー周りの雰囲気が良いといった意見が多く見られたのだ。その中でも特に控えめな凸モールドが実機の印象に合うという評価が印象的だったのだ。逆に指摘されている点はありましたか。機種上面がやや角張り気味、風防幅が少し広く見える、それと主翼の上半角がやや控えめといった意見が確認できたのだ。なるほどね。ちなみに AP 体の新金型版に対する意見も見てみると主翼が大モールドなので実機の雰囲気に近づけるためにあえてパネルラインを埋めるといった作例もあったのだ。その一方で脚庫が浅いといった指摘もあったかな。新旧どちらも一長一短があるということですね。そうなのだ。しかも AP 体の新金型版も登場からすでに30年以上が経過しているのだ。現在では国内ではタミヤより新しいキットが出ているのだ。しかも価格帯も長谷川と大きく変わらないとなると第一選択肢から外れてしまうという人も増えてきそうですね。とはいえ長谷川はデカールのバリエーションキットが非常に豊富なのだ。特定の舞台やマーキングを作りたい場合にはそれ目当てで選ぶというのも十分ありだと感じたのだ。キットそのものだけじゃなく遊び方次第というわけですね。そうなのだ。ではでは動画を最後までご視聴していただきありがとうございますなのだ。チャンネル登録と高評価をお願いしますなのだ。次回以降も飛行機プラモデルのレビューを続けていくのだ。ではバイバイ。